音楽切り替わったと思ったら長渕剛流れたんですよ。長渕剛本人は知らないかもしれないんですけど、結構人気が出るんじゃないかと私は思ってます。こんにちは、すみやきです。今回は長渕剛はアフリカ人に人気があるという話をします。なんで長渕剛って思うかもしれないんですが、もしこの動画を見てそうなんだって思った人はですね、アフリカ人の友達ができたら長渕剛の CD をプレゼントしてみてください。ただ、この音楽に全然興味が持てないと言われても責任は持てません。なんでアフリカ人が長渕剛の歌が好きなのか、それを思ったきっかけはですね、前なんですが、私結構日本でアフリカ人と一緒に生活してたんですよ。ルームシェアをして生活したりとか、そういうことが多かったんですね。その分日本の常識からちょっとはみ出しちゃうところもあるんですが、それは置いといて、ルームシェアしてたのが一人のアフリカ人だったんですが、彼はめちゃくちゃ長渕剛大好きだったんですね。長渕はいいねってよく言ってたんですね。で、なんでかなと思ったら、長渕剛の中でもノリのいい曲なんですよね。アフリカの音楽も今流行ってるのはレゲエとかヒップホップだったりとか、最近流行ってるのはジャマイカで流行ってるダンスホールミュージックで、それはすごくノリが良くて踊りが踊れるような音楽なんですよね。で、それと長渕剛のロック調の曲は波長が結構似てると思うんですよね。なのでそのアフリカ人の友達は長渕剛が好きだったんだと思うんですね。でも私自身ですね、他のアフリカ人は違うんじゃないか、そういった疑念もあったんですよ。ただある時、私がアフリカにいた時なんですが、ミニバスに乗ったんですね。もちろんミニバスではですね、かっこいいブラックミュージックがかかってるわけですよ。レゲエだったりヒップホップだったりダンスホールミュージックだったりで、ミニバスに20人とか30人とかのアフリカ人が乗ってて、そのバスの中に爆音で流れてる音楽を聴きながら、みんな音楽に乗りながら楽しんでバスに乗ってるわけなんですね。その時に急にですよ、音楽切り替わったと思ったら長渕剛流れたんですよ。アフリカのミニバスでいきなり長渕剛流れたんですよ。多分ドライバーの趣味だと思うんですけど、それまで一度もアフリカの街の中でもカフェでもレストランでも日本の曲なんて聞いたことなかったんですね。白人とかアジア系の人が多いようなレストランでも日本の曲がかかったことなんて聞いたことがなかったんですね。ましてやローカルのもうアフリカ人たちばっかりが使う、ほとんどアジア人とか白人が使わないようなミニバスの中で日本の曲なんて流れないんですよ。でもその時いきなり日本の曲が流れたんですよ。それが長渕剛だったんですね。その時に私は思いました。長渕剛はアフリカに合ってるんだなと。なのでですね、長渕剛本人は知らないかもしれないんですけど、アフリカで何回もライブしたら結構人気が出るんじゃないかと私は思ってます。やらないかとは思うんですけど、でももしそんなこと起こったら、日本のミュージシャンがアフリカのヒットチャートでですね、レゲエとかヒップホップとかダンスホールとか、そういったものをどんどん破ってヒットチャートの上位に食い込むとか、そういったことがあったら面白いなと思うんですが、そんなこと挑戦してくれないとは思いますが、言いたいのはそれぐらいですね、長渕剛の曲調はアフリカ人には人気があるということです。もしよかったらアフリカ人の友達に長渕剛の曲を紹介してみてください。バラードとかは受けないので、乾杯とかは紹介しないように気をつけてください。今日は長渕剛、もしかしたらアフリカでトップの方を狙えるんじゃないという話をさせていただきました。この放送では海外のこととか旅のこととかいろいろお話ししています。これからもいろんなことを配信していきますし、流し聞きするだけでその情報が頭の中に残っていれば、海外に行った時とかいろいろ役立ったり、海外旅行が2倍とか3倍面白くなったりすると思います。あといいねとかコメントがあるとやる気が出るので、この動画を閉じる前にしょうがねえなぐらいな感じでいいねをポチッと押してもらえると嬉しいです。あとは Twitter もやってますし、スタンド FM では先行配信もしています。こちらもフォローよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。